守り神の独り言です。はい、ではですね、今回も11月入りましたので、10月の振り返り動画の方ですね、いつも通りやっていきましょう。内容に関しては、今日の動画はですね、10月の振り返り、そして、ガンバ関連のニュース、そして11月のスケジュール、11月の展望と4本立てでやっていきます。チャンネル登録なんですけども、シーズン中のチャンネル登録1000人引き続き目指してやっておりますので、チャンネル登録まだの人が、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。では、まず10月の試合の振り返りですね、やっていきましょう。まず最初の試合ですね、10月2日 J1 第29節、台風で順延したセレッソ大阪との大阪ダービーですね、こちらが 0-1 敗戦ということで、まあ今、振り返ると、まあ本当これは台風で伸びた、順延したっていうのが、だいぶ影響したんだろうなと、もう本当にチーム状況としても、勝ててない、なかなかこうね、良くない中での、今シーズンで言うと本当最悪レベルの試合だったんじゃないかなと。もう試合通しての決定機も、ウェルトンのあのゴール取り消しになったシーンぐらいで、あとは本当にね、枠の中に飛んだシュートがなかったですよね。このシュート以外は。この試合でリーグ戦の勝ちなしが9試合連続勝ちなしと、もやっとする負け方でしたよね。攻撃が全然糸口つかめないし、相手にずっとね、ペースを握られたまんま、ひたすらこう守備をしていたという状況で、良くない負け方をしてしまったなというところでしたね。大阪ダービーから4日後ですね、J1 第33節、ホームでのコンサドーレ札幌戦ということだったんですけども、この試合もですね、先制、白井陽斗に、福岡のミスが悪い形で先制されてですね、まあその後取り返そうと思うんですけども、なかなか取り返せずというね、またもやもやした展開の中で、もう10戦勝ちなしっていうのが濃厚になってきた。アディショナルタイムに VAR で大崎のハンダで PK。これを宇佐美が沈めて同点。そして、アディショナルタイムに宇佐美の劇的な逆転ゴールということで、まあ、このね、素晴らしい、2点目が入って、久しぶりの勝ち点3ゲットと。苦しみがね、本当に長くて、リーグ戦ずっと勝てない。トス戦からね、7月のトス戦からずっと勝ててなかったわけですから、まあ、それでね、3ヶ月ぶりのリーグ戦勝利ということで、苦しみが長かった分、喜びが本当特大に感じた試合だったんじゃないかな、というふうには思います。そこから代表ウィークで少し間が空いたんですけども、13日後の10月19日、J1 第34節、アウェイ轟での川崎フロンターレ戦ですね。札幌戦のね、劇的勝利からちょっと日が空いちゃったっていうところもあって、その勢いをね、継続できるかっていうところの試合だったんですけども、早い時間帯にね、鈴木徳馬のスルーパスから、ハンダが抜け出してですね、そこのハンダの折り返しに、ウェルトンが決めて、早い時間帯での先制と。いう形でね、いい形で先制したんですけども、まあその後のね、2点目のところでウェルトンが怪我したりとか、その後のペースをうまく握れずに、後半どんどんね、相手のペースになっていって、最終的には80分ぐらいかな、相手に追いつかれて、結局ドローと、2点目を取りに行くというところができなかったと。まあ、この試合で林大地がガンバでの初出場となりました。で続いてその4日後ですね、10月23日 J1 第35節のホーム名古屋グランパス戦ですね。この試合は3人勝利ということで、まあゴールがね、なかなか奪えずに苦しんでいた坂本伊佐の2ゴール、そして、怪我から復活の福田が、最後決勝ゴールを決めて、名古屋にね、逆転勝利ということでシーズンダブル。まあ、この試合も本当に早い時間帯でデッドプレイから失点してしまったりとか、2-1 になって逆転してから2-2にまたセットプレイで追いつかれたりっていうところで、なかなかね、こう、突き放せない展開だったんですけども、まあ最後の最後ね、宇佐美のところから最後スルーパスで、福田が決めるというね、本当にまあウェルトンが怪我で出場できなかった試合だったんですけども、福田がね、いい活躍をしてくれたかなというふうには思います。最後その4日後ですね、10月27日、天皇杯準決勝ですね、横浜F マリノス戦。パナスタなんですけども、一応アウェイ扱いということで開催された試合、こちらが3-2勝利ということで、まあ今シーズン初めての延長戦となった試合になりましたけれども、PK 戦間際になったね、最後のプレーで、もう劇的な坂本伊佐の決勝ゴール決まって決勝進出ということで、まあね、そこに繋がったね、後半アディショナルタイムでの中谷のね、同点ヘッドとか、今シーズンのガンバの試合の中では、まあベストゲームの一つに数えられるんじゃないかなというふうに思います。まあ、札幌戦も劇的だったんですけど、札幌戦に関してはね、試合通じてガンバが良かったかと言われると別に良くなかったので、うん、まあ最後の2点でなんとか勝てたっていう試合ですけども、まあこの F マリノス戦に関しては、まあ本当に、いい試合。で、相手も本当にいい相手で、その中でね、勝てたというところで。ということで、10月、これで5試合、終了して、リーグ戦が4試合、そしてカップ戦が1試合というところでしたけれども、10月の戦績は3勝、そして倍1分けと。まあ3勝なんですけども、天皇杯1勝が入っているので、リーグ戦としての、積み上げたポイントは、7ポイント。リーグ戦4試合で7ポイントですか。まあ、そんなに悪くはないんじゃないかな。まあ、大阪ダービーのただ敗戦っていうのはね、ここは痛すぎますよね。せめてまあ、ドローで終わりたかったところなんですけど、ここの敗戦はね、痛すぎましたけれども、それ以降はね、
負けなしということで、1点差のね、劇的勝利ばっかりで、本当に余裕はない試合ばっかりなんですけれども、まあ、粘り強さ、今シーズンのやっぱ強さみたいなところは感じた月だったんじゃないかなというふうに思いますし、まあ、そういうね、粘り強いチームだからこそ、カップ戦ですね、でしっかり決勝に進出できたというところは、大きいんじゃないかなというふうに思います。はい。では、ここからガンバ関連のニュースですね。見ていきましょう。まず一つ目ですね。17歳のガンバユースゴールキーパー、荒木瑠衣選手ですね。これ、プロ仮契約と。まだ17歳、高校2年生なんですけれども、もうプロの仮契約ということで、まあ、来シーズンが西登録になるんですけれども、今の段階でもうプロの仮契約ということで、もうプロ入り間違いなしという、もう超逸材ですよね。まあ、この選手が本当に今後のガンバのゴールキーパーというところをどれだけ守ってくれるかですね。もうちょっと海外っていうところも全然あり得るぐらいの逸材だとは思うんですけれども、まあできるだけ長くね、ちょっとガンバでプレーしてほしいなというところですし、トップチームでの出場を早く見たいなと思わせる選手ですね。2020年シーズン以来の、天皇杯の決勝進出となりました。天皇杯ね、勝てば ACL っていうところも、出れますので、まあ、非常にね、重要な試合になってますし、まあこの決勝にまず進めたというところも、ルヴァンがこの間ね、名古屋対新潟、すごい盛り上がった試合ありましたけれども、それにね、負けないぐらいの、関西対決、ヴィッセルとの試合っていうところでね、盛り上げていければなと。いうふうに思っておりますし、もう必ずね、勝ってアジアっていうところに、行ければなと思っています。ちょっと悲しい話なんですけども、6代目、ガンバの社長を務めた、野呂さんが、逝去されたということでね、まあ、なんていうかね、今のガンバを作り上げた、社長さんだと思いますし、ね、このパナスタっていう最高のスタジアム、日本に、サッカー専用のですね、こういうスタジアムを作ってくれたっていうのは、本当野呂さんの功績も大きかったですし、まあ、J2 に落ちてね、ガンバがなかなかうまくいかない中で、その後のね、J2 優勝、そして、昇格即3冠っていうね、本当に今のガンバの礎を築いた社長さんで、本当にファンからも非常に愛されてましたし、ガンバのことをね、本当に愛してくれた社長さんだと思うので、まあね、この社長さんにこの天皇杯の優勝というのをね、しっかり届けれるように、頑張ってほしいなというふうには思います。そして最後ですね。まあ、J1 リーグの優勝の可能性っていうのは、現時点では消滅してしまって、ACL 圏内の3位というところですね。町田との勝ち点差はまだ3というところで、町田にはね、全然追いつけると思うので、3位圏内しっかり狙っていけるようにできるかなと思います。残り3試合でですね、まだ逆転全然できると思うので。11月の展望ですね。まあ、11月の公式戦は J1 2試合、そして天皇杯1試合で、ホームは0試合、そしてアウェイ2試合となっていまして、10秒。とのアウェイゲーム、そして新潟とのアウェイゲームということで、まあもう残留争いをしている2チームですよね。ヤマハ、そしてビッグスワンというところの2試合になるんですけれども、まあこの2試合を、まあ、しっかり取れるかどうかですよね。うん、まあもう本当に残留争いをしている相手はね、瀬戸際のチームなので気合が入ってくると思うんですけど、ガンバに関してもこの3位以内というところをしっかりね、目指してまだまだ諦めるところではないと思うので、天皇杯の決勝の相手は先ほど伝えた通り、ヴィッセル神戸と。ありました。まあ、ここは関西対決ですし、まあ、今シーズンね、1勝1分けという形で戦績はいいんですけれども、相手はね、本当に強いですし、この後半戦神戸はね、かなり勢いを持ってますので、この神戸相手にですね、リーグ戦も取られて、天皇杯も取られて2冠されるっていうのはね、本当に防がないといけないので、天皇杯、もうリーグ戦はどうしようもないですけども、天皇杯はね、必ず頑張って勝って、10個目の星っていうところを取りに行きたいなと。というところですね。で、まあ、11月になって、もうだいぶね、他のチームもそうですけれども、来シーズンに向けての監督の去就問題だったりとか、まあ、選手のね、契約満了、引退みたいな情報がどんどん出てきていますので、まあ、そろそろガンバに関しても、来シーズンに向けての去就問題だったりとか、移籍っていうところの話が、だんだん出てくるんじゃないかなというふうに思います。まあ、ポヤトス監督の続投発表に関しては、まあ、私はそんなに心配はしていないかな。まあ、去年の状況を見ている限りだと、まあ、ここまでね、今シーズンに関しては本当によくやっているなというふうに思いますし、まあ、それをね、しっかりフロント側も評価してるんじゃないかなと思います。あとは、まあ、この夏場が補強できなかったというのはね、ポヤトスとしては多分補強してほしかったと思うんですけど、補強できなかったというところで、まあ、この監督の補強プランと企業的な問題だったりとか、まあ、その辺をね、このオフシーズンでもう一度すり合わせて、フロントからしたらもしかしたら去年の冬にね、大量に人取ったから夏場はそんな取らなくていいでしょっていう考えだったのかもしれないし、うん、ポヤトスからしたら、いやでもフォワードいないから取ってほしいと思ってて、もっとね、前の選手欲しかったと思ってるかもしれないんですけど、まあ、そこのね、すり合わせみたいなところをきっちりしていかないといけないかなと思うので、まあ、それがしっかりできた上で、来シーズンの続投発表になってくるのかなというふうに思います。ということでね、今回の10月の振り返り動画の方に関しては以上となります。で、動画の内容いいなと思ったらぜひいいねボタン、そしてチャンネル登録していただいて、ぜひコメントなんかもいただけるとありがたいです。ありがとうございます。